った今のは。すいません。ああ。大丈夫ですか。膝にもろ入った。よく来てぬ。よく来てぬ。すみません。普通横抜けるやろ。あ、マニュアルで来たと思ったらそのまま布団に来た。お前どこに抜ける気だったん？いや動けんかったんですよ。抜けようと思ったら。大見さんが守ってくれたもん。俺カメラ守るの必死だった。大丈夫ですか？大丈夫は。もう再起不能や。会長の撮りたいな。